えられるか？桜が咲きましたね。頑張ったあなたへのご褒美よ。私の力が欲しいか。幼き頃、人間に守られた。また厄介な奴が現れたか。俺の覚悟、試してみるか。光がある限り、希望は消えない。あなたの足、面白い。いつか必ず、別の水域で再会する。美しさと危うさ、お前にはどちらが見えている。神、蛇の子にいるなら聞こえか。炎、舞い上がる。やっ、全ての悪を葬るまで俺は立ち止まったりしない。高天ヶ原の処刑者スサノオト、この命人間のために捧げても構わない。雷よ、稲妻よ、俺に従え。お前に天罰を下そう。我こそは雷帝なり。私の舞を見たいのですか？すべてが灰になるまで燃やそう。ふりを間違った。万物には終わりがある。神だけが霊界だ。さあ、炎でもあの氷を溶かせなかったのか。尻尾で撃っちゃうよ。痛いかも。美しく儚げなものは決して忘れられません。桜も、私の愛も。桜が舞い落ちるとき、わしらは直接再会するだろう。私の元にお戻りなさい。炎の糧になるのは結局感情と思いだけだ。ならば心を捨てる。炎に焼かれるがいい。これが俺の選んだ運命、そして結末だ。高天ヶ原の処刑者スサノオだ。この命人間のために捧げても構わない。ゼミルス、深淵に落ちろ。海の憤りを感じろ。まだまだ終わっていない。手加減は全部。抜刀。死ぬより辛い。我が心を明鏡しすぎ。神々の憐れみを得るために、私は舞い続ける。少し休むの。
燃えろ。夢から覚めたくない。神には終わりがない。秩序だった虚偽よりは混沌とした真実の方が優れている。いずれこの世界に再臨し真の神は、この炎憎き者全てを燃やしてやろう。今この幸せのために咲いておくれ。イカズチが一戦する。一瞬でも輝けば十分。イカズチよ、稲妻よ、これまで俺に従え。天罰を下そう。行くのでしょうか。嘘に気づいた以上、これから私は神々に反逆する。炎に焼かれるがいい。桜が咲きましたね。この熱に耐えられるか。頑張ったあなたへのご褒美よ。はっ。ピー、殻の中がいい。僕の顔可愛いと思わない？人間なんて信用したら不幸になるだけだ。怖がらなくていいよ。僕のこと信じてくれないの？あなたの足面白い。神々の憐れみを得るため私は舞い続ける。本当に醜いの僕じゃない。天魔様に忠誠を誓ったぞ。完璧な一撃。炎でもあの氷を溶かせなかったのか。幼き子、人間に守られ。尻尾で撃っちゃうよ。痛いかも。今日おとなしくしてよ。覚えてろよ。ビビ誰か、行くビ。弱くないビン。あの人にもう一度会えるのなら。
戦いは守るためだけにある。高天ヶ原の処刑者スサノオだ。この位置人間のために捧げても構わない。雷槌よ、稲妻よ、俺に従え。簡単に終わったらつまんないでしょ。天罰を下そう。この刃に迷いなし。何度でも炎を燃やしてみせる。炎よ、私舞い上がる。恋の精っていうの。49。あたしを縛っていたカスを外して前に進むよ。僕のことを知りたいって？じゃあ僕と友達になってや。どんなことがあろうと、はっ、私の炎は消えない。再び桜の下で踊りましょう。俺は立ち止まったりしない。私の舞を見たいのですか？頑張ったあなたへのご褒美よ。すみれたよ、この恨み絶対に忘れないよ。ビビ、天魔様に忠誠を誓うぜ。お前かわいいな。俺様と一緒に戦わねえか。影に注意。代償を払え。終わっていない。ずっと友達だからね。もうおとなしくしてよ。私に切れないものはない。妖刀の力、全部私のもの。本当に私が目を覚ますから。美しく儚げなものは決して忘れられません。桜も私の愛を。桜よ、今この幸せのために咲いておくれ。桜は舞い落ちる。驚いてろよ。諦めるのにはまだ早いよ。また遊びに来たよ。付き合ってくれるよね。重要なのは見た目じゃなくて心の美しさなんだよ、なんてね。こそこそ。やはり幸せにはなれないのね。人間なんて信用したら
幸になるだけだ。怖がらなくていいよ。僕のこと信じてくれないの？これが俺の選んだ運命、そして結末だ。高天ヶ原の処刑者スサノオ、すべてが灰になるまで燃やそう。そんなことが人間のために捧げても構わない。怒らずよ、本当に稲妻よ、俺に従え。ない、天罰を下そう。私、恋の精鋭っていうの。天罰を下す。ここは神の領域。あやかしごときが踏み入っていい場所ではない。